と2本、あと1本、あと1本。せーの。ケイタ合格おめでとう。よ。どうぞ。おお。上手。すごい。トマト美味しい。美味しい？さすがだね。美味しい。おお、大きい口。じゃあエビフライ。エビフライ。取れた？取れた？見てみよう。あ、上手。上手だね。せーの。いいですよ。見る？どう？こうするんでしょ。いいね。こうしたらまた戻るんだよ。本当だ。また取れるんだね。こうしてね。仲良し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 。口開けてくれる？資料1、野々宮亮太。資料2、野々宮みどりと。資料3、野々宮啓太は生物学的親子でないと鑑定し結論する。